セイシェル色腸は、スズメメツグミカに分類される鳥類。セイシェル固有種全長18から21センチメートル。全身は、青い光沢のある黒い羽毛で覆われる。翼には、白い斑紋が入る。くちばしは細長い。甲子は長く、色彩は黒い。卵を覆うからは、炭性色。幼鳥は羽毛に光沢がなく、翼の白色部外縁が、肺下色。 海岸にある原生林に生息するが、農耕地にも生息する。地表性。植生は雑食で、昆虫、サソリ、ターシ類、魚類、小型爬虫類、鳥類の卵、果実などを食べる。主に地表で採食を行う。繁殖形態は卵生。周年繁殖し大木の軌道や樹幹に植物を束ねたお椀状の巣を作り、1回に1個の卵を産む。 開発による生息地の破壊、人為的に移入された猫やドブネズミによる捕食、鳥類やドブネズミとの競合などにより、生息数は激減し1965年にフリーゲート島の個体群を除いて絶滅した。生息環境の整備、救治、諏訪湖の設置、外敵の駆除などの対策が行われている。またフリーゲート島の個体が、あり入れ島、空山島、 九神島に再導入された。1987年における生息数は20%波、1994年における生息数は48%波、1999年における生息数は85%波が確認されている。ありがとうございます。